私だけの女よ、君を独り占め。明日公演。雨にはね、あんま濡れてない。なんかお仕事終わりに雨降ってる。なんか私の待ち受けってさ、今の気候が分かる待ち受けにしてるんですけど、なんか雨らしいみたいな、雨降って降り出してたけど濡れなかった。結婚してちょっとごめんなさい、あいにく髪がボサボサなので完璧な時でお願いします。ミラバありがとう。あ、明日公演見に行きます。やったー、また来てくれる、ありがとね。やばい、可愛い子いた、ありがとう、ありがとう、優しくしてくれてありがとう。明日公演です、よろしくお願いします、待ってます。オンライントークもゲットして仲良くしてください。え、もちろん嬉しい、仲良くするよ、もちろんだよ、ありがとう。結婚してだから見て、ここがこうクニャってなってるから無理です、絶対無理マジで意志固いよ、髪ボサボサの時はダメですって、普通にダメですってば。今日絶対サムギョプサルのウーバーイーツするって決めてたのにさ、事務所にいすぎて無理でした失敗した。今週末大阪、あ、もう大阪か、ナッツライブ、ナッツライブですよね、そう、ナッツライブです。ナッツライブしてきます。風が強い、そうなんだ、風強いんだ、今日ゆきちゃんらしき人を見かけたけど声かけられなかった、自信なくて、え、多分ゆきじゃないよそれ、危ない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 、え、わかんないけど私今日ねトータルしたらマジでね15分ぐらいしか外に出てない気がするわかんない、街中にいた時間、外っていうのは外を歩いてた時間です。車とか乗ったけど、わかんない、私だったらすごい、マジで外に、今日雨だったからさ、全然外いなかったからすごいよ。夏ライブ行きたかったけど配信見てますね、それは自分のミスだもんねミラボありがとうございます。明日の声も大阪向きは待ってます。街中で声かけたら反応するよ、聞こえたらねでも基本的に街で話しかけられると思ってないから、あんまり耳そんなに澄ましてないんで、あれかも、聞こえないときは聞こえないかもわかんない今まで全部聞こえてるのかはわかんないけど、そう、どうでしょう、結婚して無理ですよ、髪ボサボサなんで、声ボサボサなんで、今日ごめんなさい、今日一律でごめんなさいしてます、はい、すいません。明日は何の髪型にしようかな、どうしよう、明日はどうしましょうね。明日るーちゃん初出演です。あとね、ふゆちゃん体調不良ということで、あずあずが覚えてくれるみたいで、やばいですね、ありがとうございます、本当にやばいよね、ふゆちゃんは元気かなね、元気だといいですね。
ね、最近またさインフルとか流行ってる、コロナとか流行ってるらしいんで、みんな気をつけてください。気をつけます。ミラボありがとうございます。ありがとう。お、ベルトボトル両方買った、ありがとうございます。皆さんもぜひ買ってください。ベルトのポートレートはね多分もう出ないので、多分前タックの時も、わ、結婚して見逃した、見逃したから無理です、すいません端っこから眺めます、見つけます。オリジナル T シャツ制作すごい、楽しみにしてます。これ見に行きます、ありがとうございます。サイドポニーで行きましょうか。いやーちょっとそれは渋いですね明日は K2 公演、そう K2 公演、気温差がやばい。そうなんだ、でも結構あったかくない、もう私的にはもうあったかいなって思ってるけど、そうでもないですか。今日もね、昨日もね、あったかくて、そう、私は全然もう春が来てんなって思ってるけどどうですか。今日もあったかかったですよ。でも雨が一瞬、そう、雨がちょっとあれだったんで濡れるかと思ったけど濡れなくて済んだ。もうね、今月も来月もいっぱいあるから風邪とかひかないように気をつけたい。みんなも気をつけてください。絶対です。どうしようかな明日ね。ストレートハーツイン、いや迷うね、何がいいんだろうね。編み込みかツイン、何しよう。全然いつもね、もう直前まで決めれないんだよね。2月は真冬でしょ、わかる。2月が一番寒い感覚私もある。なんでだろうね。札幌も昨日おとつい10度超えて、おお、今日も雪だったのか。新幹線の乾燥注意ね、マジでそれ。でも私めっちゃ水飲むし、顔にもめっちゃスプレー振るんですよねみんなも保湿してください。絶対乾燥しちゃうからね。きちゃんと会えない2月、早く会おうね。そう、2月マジで全然みんなに会えない。急に会えないね。もう2月さ、もう2月のさ半分過ぎてますもんね。やば、早い。公園なんか行けないと。そう、最近公園めっちゃ多いんだよね。そう、公園多いよね。
来週スキーに行く。私はスキースノボに何年か前にメンバーと行ったんですけど、私本当に向いてなくて、久しぶりに向いてないもの見つけたってぐらい向いてなかったから、もう行かないかな。ミラバありがとうございます。昨日の DDT 見てないっす。何があったんですか。昨日の DDT、 なんだろう。あれかあれですね、新宿フェイスですかかな。年齢ながらもうすぐでドーム、確かにそうだね。もう1年、もう1年経つんですか、やば。ドーム、去年のドームで記念にっていただいたものがあるんだけど、それまだ置いてあるわ、ここに。見せ、絶対見せないけど。あの、私の家の本ボックスみたいなところに置いてある、まだ置いてある。それを見るたびになんかはぁって懐かしいなってなる。でも最初はパンフレットも置いてあったんだけど、あの、お父さんにあげました。お父さんが来た時に、ね、食いついてたんであげました。持って帰っていいよって。結構大きかったからね、あれめっちゃ目立ってた。リノさんタイトルマッチ、それだ、ワンちゃん連れてたよね、その写真だけ見ました。かわいい。こうして、いや、ちょっと今日ね、ここがね、細々やから、ね、無理なんです、ごめんなさい、残念。スノボウェア懐かしい、懐かしい。でもどんな色着たかとか全然覚えてない。 YouTube ね、見ました。 YouTube 一応なんかね、これがこの日に出ますみたいなの来る時もあって、そう、一応把握してたりしてなかったり。今回は来てたんでちょっと 見ましたね、公開される前に。YouTube さ、 YouTube で試合を見て見に来ましたみたいな人も結構いるんですよ。だから YouTube ってすごいんだなって思ってます。そう、なんか初めて特典会とかに来てくださる方に、初めましての人だなと思ったら、え、プロレス好きなんですかとか、アイドル好きなんですか、まあその2択しかないじゃん、 LINE に会うなんて。だから聞くんですけど、え、両方違いますとか言われると、もう、え、みたいな、崖に立たされた気分ですよね。え、じゃあどうすればいいんだろうみたいな。でも、え、じゃあなんでって聞くと、 YouTube で動画出てきてみたいなとか言って、マジすごいよね。そう、見てる、見てくれて嬉しい。それでさ、見るのはまあまああんまないけど、私は見るとしてもさ、会場まで見に行こうっていうのが結構すごいですよね。暇あると YouTube 見ちゃう、わかる。私も結構ツムツムの動画とか見ちゃいます。マジでやめた方がいいんですけど、めっちゃ見ちゃいます。ゆきちゃんすごい、ゆきちゃんすごいかな、いや、どうかな。そうだからね、嬉しいんですよ、こうやって公開されるのは。また新しい人に見てもらいたいなって思いながら待ってるので、みんな次は両国国技館なので、マジで今のうちにチケット取ってください。本当に騙されたと思って取ってください。今この配信を見てる雪推しの方はもちろんだし、雪推しじゃない方もうマジで騙されたと思って取ってほしい。はい、絶対取った方がいいよ、今のうちに。いいところ、見てこの目を、絶対ガチでしょ、ガチの目でしょ。そう、絶対だよ、マジで今のうち。え、嘘でしょって思うと思うけど、本当に今のうちに撮った方がいい。もう来月になったらもう分かるよ、わ、ゆきさん言ってたこと本当だったなって。やばい、ミラバありがとうございます。あ、15分経ったのかな、ありがとうございます、いつもどうも。留学はチケットゲット済みです、天才、確保済み、天才。初見でポートレートとかやる、そうそうそう、
会いに来てくれる人いますね。でもそのそれはきっと一握りだからさ、会いに来てはないけど見に来てくれてる方もいるって思うとね、会いたいよね会いたいなって思います。めっちゃみんな取ってチケットを早く今のうちに急いで早く今のうちに急いで取った方がいいよ。だってユキが言ってんだよ。フォトレ確かに今日なんか言ってましたよね、何時ぐらいに終わるみたいなのはね、フォトレもあると思うので。ビジュアルブック付きの席いいよね。そう、本も本って言っちゃった、ビジュアルブックも撮影したから毎回ね、そう、そのために撮影してるので楽しみにしててほしいですね。仕事ないんだけど撮った、ありがとうございます。あとすごい、そうだよ、ガチだから。これは武藤さんお会いしたいですね。3月31日は何があっても休みますって女子に言ってる。え、天才天才ですか、天才なのかな。確か日曜日ですよね。うん、日曜日なので、そうなんだよね。今日ちょうどねカレンダー見てて、あ、日曜日なんだってなったそうなんですよね、全然カレンダー見ないから私、何がねいつとか全然わかんない。ちょっとね、そういえば、ね、そういえばさ、両国のさ前の日か次の日なんかイベントあるよね、あれって何なの、それ関係ないのかな。あれって何なんですか、ちょっと調べてみよう。うん、書いてないんだスケジュールに。あれいつなんだ、あれなんかありましたよね前の日、あれなかったっけそんなの。気のせいかな、あ、前夜祭か、それだ、前夜祭関係あんのかな。前夜祭だって、あ、やばい、11時過ぎてた、またメール食いそびれちゃった。どこでやるとかも言ってないのかな、何も知らないみんな。どういう系なんでしょうね。でも今ツイッターで、あ、間違えちゃった X で調べたらね、会見みたいなの書いてあった。ん、私のこと私もやるのかなね、調印式。でも調印式公開されたことないかも、一回もみんなの前でやったことないかもしれない。そういえば
度もないです。恥ずかしい、みんなに見られんの名前書くところ。なんかね、初めて調印式するときに、なんかこれ本名と芸名でやってる人とかは間違えて芸名書いちゃうみたいな、気をつけてねって言われたんですよね。笑いはバリバリの本名なんで間違えません。そう、間違えちゃうことあるって。ああいう書類系になると本名書いちゃうね、だろうね。結構厳格なのね。多分そうじゃなくて、あれ書いた時にこうやって見せられるから、本名バレるから気をつけてってことです。そういうことだよ。そうじゃない、そう、優しさです。スタッフさんの名前違うの書かないでねって言われた。みなもありがとうございます。どうしよう、今日は20分までしようかな。20分までします。メール5枚届いた。そう、5枚しか送ってない、最後送るの忘れちゃった。今日も可愛いミラボありがとうございます、嬉しい。最近花粉やばくない？乾燥する、すべてが花粉で。病院行こうかな。けどまだね、くしゃみとかはねあんまり出ないんですけど、もうやばいです、普通に花粉が、花粉がやばい。どうしよう、花粉でもさ、今後もっとさひどくなりますよね。そう、もうやだ、めっちゃやだ。ミラボありがとう、今日も見てくれて。花粉やばいね。まだ花粉症じゃないって人いるじゃん、たまに。めちゃめちゃ羨ましくない？止まらなくなるの花粉かな、花粉でと思います。それはアミノ酸、花粉の症状でにくい。そうなんだ。アミノ酸ってどうやって、アミノバイタルですか？アミノ酸ってどうやって取るんですか？アミノ酸ってどうすればいいの？おやすみ、バイバイ。早いね。あ、早くないか。おやすみなさい。花粉症って治るんですか？そんなことあるの？私もコロナの時さ、外出なかったからさ、出なかったし、出るとしてもマスクしてたから、コロナ治ったかなって思ったんですけど、治ってなかったです。はい、全然治ってなかった。え、そういえばサプリさ、私なんか1ヶ月前ぐらいにサプリ買ったんだけど、まだも見てないわ。絶対玄関の段ボールの中に入ってる、やばい。もう今その段ボール荷物置きみたいになってて、絶対あれサプリだ。ありがとうございます。それで今思い出しました。
量軽くなるだけでも羨ましい。そろそろ確認しようかなと思って、それ立てる。いい、めちゃめちゃ羨ましい。花粉症の自覚なしです。いいな。どうすればいいんだろう。花粉症ほど辛いことはないですよね。いや、あるか。あるか。それは人生イージーすぎか。花粉症が最大なんて。それはイージーすぎる。花粉症でも嫌です、私は。乾燥するのが。悲しい。治るアミノ酸飲みますね。一旦そのまず買ったサプリが何のサプリなのか覚えてなくてマジそっからなんだけど、なんで買ったん、なんか思いつきで買ったんですよ、ちょっと前に。でもそのまず開けてないし、もう半月ぐらい経ってる、もっと経ってるかもしれないから何買ったかも覚えてないですね。開けます、後で、後でか明日か。え、頭重い。え、常に眠い、それ関係あるのかな。私も眠い時あるけどえ、私結構最近常にツムツムしたくなるんですけど、これ花粉症の症状だったりしますかなんかもう夜な夜な睡眠時間削ってツムツムいっちゃうんですけど、これってもしかして花粉症だったりとかしますかね。何なんだろうこれ。最近出てる症状で言うとこれが一番重いですね。ツムツムが止まんないっていう。マジでこれ、え、ねえ、花粉症が治ったお茶あれ結構やばかったよね。懐かしい。 その話してないね。そういえばあれやばいよね。見た瞬間にえってなったもん。つむつむの症状出てる人いないですか。私めっちゃその症状出てます。でも SK でその症状出てる子結構多いんで、ワンチャン花粉かもしれない本当に花粉なんです。乾燥とつむつむですね、私に出てる症状はつむつむしちゃう花粉症です。それはやらないといけないことに集中できなくなって別の楽なことに逃げる症状あるし、つむつむは楽なことじゃないからねはい、違うので、それは違います。それは違います。私ちゃんと仕事してからやってますから。はい、けど今日も、昨日あれなんだっけ、もう分かんなくなっちゃった今日も早く起きて、今日やることやって仕事行って、メイク前の時間につむつむたくさんして過ごしてました。そんな毎日です。今ねコイン貯めてるんです、新しいつむが欲しいから。つむつむ集中力いる、それな、わかる。だから集中しすぎちゃって朝になる、本当に。あと快眠効果もあります快眠効果もあって気づいたら朝になっておって感じです。今日もスマホ充電し忘れちゃって、そう、おはようツイートが遅れちゃいましたもう昼になる、危ない、昼になるとこだった、危なかったです。うわ充電切れてるわと思って充電して放置してる間におはようって言ってないことも忘れるっていう、その良くない、良くないやつになっちゃいました今日。そう、マヤのコインね羨ましかった。最近オシリンさんもなってましたよね。じゃあ羨ましかった。私もコインがいっぱいもらえるように頑張ります。はい、ということで20分なのでちょっと終わります。明日は K2 公演です。公演前にね予定もあるので頑張っていきたいと思います。はい、それでは今日は花粉の症状が出ないことを願って
寝ます。おやすみなさい。今日もありがとうございました。明日は劇場で会いましょう。バイバーイ。